ちなみに、はい、まあ、だから今回は、まあ、うん、言うたらこうシャープ0なんですね。はい、そうですね。これは、この収録は今、はいはい、シャープ1、はい、いよいよ本格始動をするよと、ええ、福島県のスーパーローカルタレント木村和弘、はい、第1回、はい、ゲスト、ゲスト誰呼びます、誰を呼びますじゃないですね、誰を呼べますですね、もう誰でもいいんですか。誰でもいい。ただ一つだけちょっとあれがあって、はい、ギャラが出せない。はいはいはい。それを許してくれるぐらいカズさんが信頼関係を築いてる人。わかりました。そうですね。そうなんですよ。なんとね、登録者数がいないから今これ、うん、金にならないんですね今。関ちゃんがいいんじゃないですか。あ、母心。はい、そうですね。今ね、福島でねやって、これから絵本作家にも。そう、でも今緊急事態宣言があるから関ちゃん来れないのかな。あ、ちょっと今電話してみます。電話してみましょう。怒られないですか。うわ、動画有名ですからね、関さんの。ごめん、関ちゃん電話しちゃって。なんと、どれよ、ほんと、いや、みのぶさんにはこれじゃ、ちょっと電話できないでしょ。怖くてさ、怒られちゃうじゃん。これだからさ、なんていうの、いや、人脈がとか言うけど誰も取ってくれないっていうのはそれも人脈がちゃんと如実に出るわけでしょ。出ますよ。松井ちゃんにちょっと電話してみましょうか。お、取ってくれっかな、松井ちゃん。大丈夫かな、ちょっと松井ちゃん、ちょっとまだ会社かもしれないですね。ねえ、しかも記録になってない、さっき。いつもツイッターでなんか仕事頑張ってるみたいよ。ああ、まあね、今ねお忙しいですよね、帯でね、月金で。はい、電話してみましょう、松井さん。お疲れ様です、カズです。松井です。すいません、今大丈夫ですか、松井さん。あ、大丈夫ですよ。実は今ですね、もし今後ですね、はい、ちょっとそういう皆さんのお力を借りてっていうような話してまして、はい、ディレクターと松井さん、ちょっと我々のこの YouTube にこう出ていただくなんていうことはこう可能性としてはありますか、ね、むしろいいんですか。いいんですか。だってまだはっきり言って登録者数がこう3人ぐらいのものなんですけど。じゃあ松井が出たら10人になるかもしれない。いや、変わらず10人どころじゃないですよ、松井さんは。もうちょっとメンバーに入れてくださいよ。本当ですか。じゃあいいですか、むしろ夜ちゃん録をやりたい。裏ちゃん録を、個人的にちゃん録を深夜にやると跳ねると思ってるんですよ。だからカズさんの今のこのストッパーをね、はい、外すのは夜だと思ってる。いや、でもあなたほら一応テレビ福島のアナウンサーっていう。あ、でもですね、局長から松井 NG なしっていうのが、本当ですか。はい、それはじゃあ松井さんもじゃあひょっとしたらキンキンにお願いする可能性ありますんで。カズさんのためならいつでも開けますよ。ありがとうございます。ありがとうございます。じゃあまた連絡するね、あーちゃん。カズちゃん待ってよ。ありがとうございました。じゃあまた連絡します。はい、すいません。お疲れ様です。はい、お疲れ様です。はい、失礼します。はい、失礼します。いけそうっすね、あの女。松井さんからね、つなげ て。そうだね。まあ、最初は何回かカズさんの知り合い呼んでみても、そうね、面白いかもしれないですけどね。はあ、いたね。あとサッカー選手とかもね、はい、いるからさ、元日本代表のとかね、今福島ユナイテッドいるじゃない、うんうん、けど、ノーギャラなんで。やってくれると思いますよ。そうなんです。
ちょっと本当にごめん、うちのチャンネルノーギャラなんで、そこだけいくらぐらい、そうね、やっぱまあ5000円ってわけにはいかないよね、みんなね。そうっすね、もう払わない、払わないって決めて、もう当分はやりましょう。だってもう払ったら、払った分だけ赤字になっちゃいますから今。そうだね、あれはないんで、バックがないんで。そうだよね、はい、すごい初歩的な話なんですけど、はい、しましょう。 YouTuber といえば何ですか、うん、何ですか、なんですかね。チャレンジじゃないの。まあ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 、うん、けどもっと簡単なことで、うん、挨拶を、そうね、とまあ終わりとか、うん、それこそひまわりチャンネルさんとかもなんかこうやってるんで、うん、ちょっとね、それちょっと考えないといけない、次回までに。まあそれなんかあると YouTube っぽいですよね、やっぱり。絶妙にダサいっすね、なんかポール巻さんだからね。うん、挨拶、そうですね、うん、ちょっとそうですね、うん、何かやんなきゃいけないですね。なんか考えててもらえると、あなたも考えてもらえるもちろん。あなたもそう、これチームでやるんですから。もうなんかね、いろいろゲストも出てくれそうなんで、そうそうそう、なんかいい感じ。あと会社の社長さんとかいるから、あこれ逆にさ、そうです、ね、僕にしかできない、はい、あれでしょ、うん、もちろんたくさんいますから、実はすごい人とかね、そうそうそう、まあ、表には出てないけど実はすごい人とかもやっぱりね、福島のね、はい、そういう人どんどん紹介していきたい。ということで今日は、はい、お疲れ様でした。これからよろしくお願いします。お願いします。1時間回しました。1時間すごいね、おしゃべり。